皆さんこんにちは、ビームスプレスの三条花摘です。2020年春夏トレンド解説動画、ラストとなるのは第5回目パンツについてです。中村さん、はい、このあたり私すごい覚えているんですけども、秋冬の解説でもすごいご紹介いただきましたよね。はい、今期も続けて激推しということでよろしいですか。そうですね、まず、引き続きカーゴパンツ、まあ、春夏もこういう太いやつが結構主流っていう話があったんですけど、今回はまあいろんなバリエーションがあって、もうちょっとまあ細めというか、そんなにものすごい細いわけじゃないんですけど、もう少しこう、はい、細いタイプのものも出てきているので、より広いいろんな方に履いていただけるようになっているのが傾向ですね。バリエーションが、太さのバリエーションが広がっているという傾向があります。あとは、まあ、これも秋冬にもあったんですけど、まあ、春夏ということでさらにドローコードのパンツというのが、まあ、出てきている傾向があります。特にリゾートスタイルみたいなのが今年の流れであるので、こういったまあストライプのタイプなんかが結構出てますよね。これもそうだけど、こういう感じのものが出てきて、リゾートっぽい、そうですね、ちょっとリゾートっぽい感じのものが出てきているという傾向で、さっきのこのカーゴパンツという流れの中で、こういうショーツの、これもドローコードが入っている、まあ、カジュアルのショーツなんですけど、こういうのもカーゴポケットがついているものが出てきているという傾向が、まあ、ありますね。で、まあ、カーゴは何年前かな、10年ぐらい前に流行ったすごい細いものはもうやっぱないんですけど、まあ、この太いもの一辺倒だったのが、まあ、いろんな太さのものがまあ出てきてて、まあ、適度にゆとりがあるみたいな、割と広い、本当にさっき言ったようにいろんな方に履いていただけるようなタイプのものが出てきているというのが今年の傾向です。なんかこのあたりのパンツって、ジャケット合わせるときは割とベーシックにテーラードアイテムとミックスするみたいな、はい、うん、覚えてるんですけど、はい、前回から引き続き、はい、でも春夏でジャケットを着ないとなった場合はどういった合わせになるのかなと思うんですけれども、まあ普通にこういうのは T シャツとか、まあ、ポロシャツというよりやっぱり T シャツがいいかなという感じなのと、まあシルエットによってはまあこっちはちょっと難しいかもしれないですけど、割とそういうもう少し前回よりもこう細めのものが出てきているというところで、まあそういうモデルに関してはちょっときれいめにジャケットと合わせて着てもいいかなという感じかな。あとはまあボーダーの T シャツとかいろんな T シャツが今回出てきているので、そういうものとこう合わせて着てもいいかなという感じですかね。こっちはそれでもどうしてもジャケットは着ないという日だったらどうしますか。ジャケット、そうか、でも男性って夏でもジャケット着るんですもんね。まあ普通のお勤めしててクールビズで、まあ、クールビズで履くかどうかっていうことになってくると思うんですけど、はいはい、まあ、クールビズっていうことで何でも割と履いてもいいよっていう方だったら、はい、こういうのに本当になんかシャツジャケットみたいな感じのものを、はいはい、まあ、羽織ってきたりとか、あとは、まあ、80年代とかに結構あったんですけど、カーディガンみたいなものを T シャツの上にこうさらっと着るみたいな、メンズでもそういうコーディネートが出てきてるし、まあ、西口みたいにボーダーの、ね、はいはい、長袖の T シャツとかね、そういうのをまあ着てもそれはイメージが湧きますね。まあそうだね、はい、まあ、西口ズクローゼットみたいな感じの巻きこなし、なるほどというのもね、本見ていただければっていう、ボーダーの T シャツとか結構雰囲気がいいかなとは思います。ぽい感じ。そんな西口さんの中で一押しのアイテムってどちらですか。まあでも去年というか半年前かから引き続いているその GTR のこのカーゴパンツ、グルカのカーゴなんですけども、はい、これです。こちらなんですけど、実際もともとのこれ実は完全別注品だったんですね。でそれでカーゴポケットもなかったんですけども、それをカーゴポケットをつけたのが半年前に、まあ、カーゴパンツの流れがありましたので、それを今シーズンもつけているというところです。でグルカパンツって本当は本物を履いていらっしゃる方なかなかいないと思うんですけど、実はこっちにもこの帯がこっちにもあって、両方こう交差させるようになってるんですよ。
こういうふうに実はここ通るようになってて、ね、むちゃくちゃ面倒くさいんですよ。なんかあのお手洗いそうもう間に合わないやつですそうだからできるだけ早めに行かないとそうだから本当にそれがすごい大変なので、はい、片方だけだからこっちはダミーでつけてる。なるほど、うん、そうだからそれはポイントですね。でもつけないってわけにはいかないですもんね。そうです、デザインとして、まあ、肩カーゴっていうのもあるんですけど実はデザイン的に、はい、でもあ肩グルカかっていうのもあるんですけど、こちらはそういうまあなんていうんでしょう、現代的にやっぱり履きやすいようにしているというところはポイントですね。なんか本物っぽいんですけど実はそういう工夫がされているというところもこのパンツの特徴です。はい、これ形いいよね。はい、もうあの試着しそのこの春夏試着したんだけどすごく形が良くて、うん、これは太いの苦手な人にも履けるカーゴかなっていうふうには思います。こういう軍パンとかミリタリーパンツってそのイタリアのパンツ屋さん、いわゆるトラウザース屋さん、カジュアルパンツ屋さんじゃないところに作らせると、はいはい、やっぱすごい尻上が上がったりとかすごいシルエットが綺麗なパンツに仕上がるんですよ、はいはい、だから見た目はパッとこうちょっとラギッドな感じなんですけど履いた時にすごい立ち姿が綺麗に見えるので、う、まあ、そういう良さもありますね。はい、だから大人の方に履いていただきたいカーゴパンツというはいはい、V ゾーンの時と同じでほら色気が大事。あ、なるほど、パンツのねこうラインあのキープシルエットから足が足口的なね、さすがですね、あ、うん、大事ですね、色気色気テーマは色気、軍パンでも色気みたいなね、そうです素材の感じからしてこちらの方がそのなんか綺麗めにまとまりそうな印象はありますよね、うん、はい、そうですね。これはリネンだもんね。それはリネンです。リネンでやっぱりこうね、さらに聖火向けにこう、はいはい、まあ、優雅な感じで お召しいただきたい。お休みの日とかも着れますよね。そう、むちゃくちゃかっこいいですね。こんなの入ってる人がいたら僕すげえ西口だけだから入ってんの。いやなるほどすごいリネンのパンツっていうかリネン自体がね、ちょっとまあ、スーツジャケットのところでも触れましたけどちょっと着てるので、うん、リネン素材というのはねすごく男のパンツでも、はいはい、まあ、出てきてるという傾向がある。外せない、うん、外せないとこですね。そんな中であのショートパンツも今回入っているということなんですが、ショートパンツにも何かトレンドの傾向とかってあったりするんでしょうか。ドローコードのやつがやっぱりすごく増えたかなっていう感じはありますね、うん、あのドローのパンツが多かったんですけど、はい、やっぱりよりショーツってカジュアルじゃない、だからドローコード入ってるものがあって、で、まあ、今ショーツの中にこうシャツ入れる人ってほとんどいないから、うん、どっちかというと出して着ることを考えるとこう紐になってたりするとすごくやっぱり夏のショーツは便がいいし、まあ、ドローになってても一応こう西口でのさっきの話じゃないけどお尻とかがこう綺麗になったり、はいはい、まあ、ショーツでもできてるみたいなところは、はい、こういうイタリアのブランドなんかの、まあ、いいところっていうかね、やっぱり高いだけあるっていうね、世の中安いものショーツっていっぱいあるんですけど、はい、ありますよね、やっぱりそのショーツでも形が綺麗だっていうのがイタリアの、まあ、ブランドの良さっていうところはあるので、なんかそのショートパンツって聞くと、まあ、着てらっしゃる男性いっぱいいらっしゃると思うんですけど、やっぱりどうしてもカジュアルになってしまったりちょっとこう間違えると子供っぽくなったりとかしないのかなって思ってしまうんですけど、大人の、まあ、まさに色気を出しつつ着ていただくには大人の方が着るポイントっていうのって何か西口さんあったりします。俺はもう西口だよね。もうご指名してしまいました。俺あんまりショーツ履かないからそのまま西口が。やっぱりでも一番は僕なんかこの軍パンもそうなんですけど靴じゃないかなと思っていて、あ、やっぱりそのスニーカーももちろん一番いい、それは楽でいいと思うんですけど、はい、やっぱりこういうエスパとか、まあ、かなりカジュアルだったエスパとかこういうジュートご注目されているこういう絨毯の靴を履くとか、これレザーソールなんですけど、とか、まあ、こういうビット、まあ、本当レザーソールのビットローファーでもいいですけど、今シーズンこういう新しくデッキソールをこうビットローファーに乗せたようなこういうデザインのものも出てきたりしているので、はい、まあこう、まあ、本当にそれぞれありますけど、まあ、こう黒いブラックスエードとコンビにしたこういう別注のこういうパラブーツのものもあったり、あとはレザーサンダル、
こういうカジュアルでも、まあ、サンダルでもこう B さんじゃないっていう、はいはい、その大人っぽいものを履いていただくっていうところはすごく大事な気がします。それで多分10歳ぐらい年齢上に見えるような気が僕は勝手に思っていて、まあ、もちろん上は T シャツにおそらく短パンでこれとかだとそうでもないと思うんですけど、はいはいはい、でも例えばニットティーとかにネッカチーフとか巻いてこういうのを履くとか、はいはい、もうそれだけで多分ものすごい上品見えると思うんですよね。だからそのちょっと小技を利かすような感じで、ショートパンツだから T シャツでしょっていうふうに思わずに、はいはい、それだけにこう終わらないようにこう既成概念じゃないですけど一般的な感覚をこうちょっと取り除いて考えて来ていただくとすごくいい装いができるなと思ってますね。ヨーロッパだと湿度がないからね、夏でもショーツに長袖のニット着てね、こう腕まくって着たりするとすごいかっこいい、かっこいいです。でこういうのを、ね、履くのってあるなかなか日本は高温多湿だからそうですよね、半袖の、ね、ニットしか着れないんだけど、ヨーロッパで見てるとやっぱりあの、ね、こうかっこいいっすよ。特にあのサマーカシミヤっていうのはやっぱりあって、あーヨーロッパだとそうなんですか、夏でもカシミヤ着るっていうのはあるから、すごい、あの夏の夜とかにね、みんなこうかっこいいまくって着るとすごいかっこいいなってなる、まあ、なかなか日本だと難しい、ね、でもあの長袖にショートパンツの男性めっちゃ好きです軽いないや、あの結構いろいろ好きなポイントちょっとずつ出してきたんですけど、うん、一番好きです。あ、そう、本当に、はい、なんか女性の服とかでもなんか割と日本ってそれが難しいじゃないですか、うん、長袖に、うん、なんか結構ヨーロッパだと割と長袖にサンダルを履けるような時期もあったりするんですけど、うん、まあ、そうだね、なんかそういったスタイルが、まあ、日本で難しいからそうかっこいいと思うからとかあるんですかね、うん、でもやっぱり長袖って大人っぽいんじゃないですか。あ、それは多分絶対ある、長袖自体が大人っぽい、うん、と思いますね。だから自分もやっぱギリギリまで長袖着ますし、ね、はいはい、そう、別にモテようとしてるわけじゃなくてそっちの方がかっこいい、本当かな本当なんかそっちの方が大人っぽくてかっこいいっていうのがあるんで、ギリギリまで長袖を腕まくりして、はい、長袖ニットを腕まくりしてなんとかこうしのいでいって、うん、これもうやばいなと思ったら半袖に切り替える、限界で切り替える、そうしてますよね。だからさっきカーゴにそのボーダーの T シャツみたいなのがあったのが、はいはい、それも長袖をねちょっとこ うまくって着るとかっこいいんだけどね、うん、絶対かっこいい、ね、そっちの方がいいです、うん、まあ、確かに半袖のボーダーって思ってしまうとすごい一気にちょっと、うん、まあ、幼くなるような感じがしてしまいます。カーゴパンツにボーダーの T シャツってなんか昔もよく着てたけど、やっぱりこうまくった方がかっこいいかなっていうね、うん、いいですね、まあ、こなしだね、こなし、まくるっていうところもいいですよね、うん、同じ薄いな、本当ですか、結構感情を込めてるつもりなんですけど、感情入ってるね、はい、おかしいですね、まあ、そういう風に着るといいですね、 いいですね、はい、僕はねあんまりショーツ履かないから、こういうドローコードのパンツ夏場はすごくほぼ休みにドローコードのパンツが履いてる感じかな。そうなんですね、うん、だからなぜですか、なんかすごい楽なのと、あとまあショーツは履かないんだけれども、もうちょっとカジュアルに履いて、まあ、ちょっと大人っぽく見えてっていうところがあって、はいはい、まあ、真夏は T シャツポロシャツをまあそれに合わせて着てみたいな、まあ、でこういうねあのジュートソールのものを結構履いたりっていうのがまあって、はいはい、だからすごく夏場は特にドローコードのパンツを毎年何か買ってるっていう。あ、そうなんですね、うん、まあ、ショーツ履かないっていうか自分の中であんまり似合わないなと思ってるのがあって、はいはい、あ、ね、ショーツじゃなくてこっちになるっていうことが多いかなっていうところね。なんか皆さんお好きな方でこうちょっとオフ感だったりとかっていうのも出しつつっていう感じですよ ね、うん、だね、夏だと、うん、まあ、あとこういうカーゴとかね、あんまりこうアイロンとか開けなくて本当にねこうガワッとさらっと、うん、さらっと開けるものは夏場あるとものすごくやっぱり便利だなっていうのはあるんでね、はい、うん、そうですよね。中村さん、これで今シーズンの解説動画が最後となるんですけれども、はい、2020年春夏のトレンドを総括していただければと思います。はい、
まあ、ビジネスウェアはそんなにトレンドってその大きい流れではなくて、まあ、色だったりとか素材感がちょっといろんなもの出てきてるっていうのはあるんですけど、まあ、全体的にやっぱりなんとなくヨーロッパのちょっとこう上質なリゾートスタイルみたいなものがまあ出てきてるので、まあ、カジュアルの部分ではそういうものをなんかこうやっぱり入れていくっていうところがまあ大事かなっていうのはまあありますし、まあ、皆さん今夏場ゴールデンウィーク明けるとクールビズっていうふうになってやっぱりすごくカジュアルになってくるんですけど、まあ、そのカジュアルスタイルっていうのも大人のカジュアルスタイルの中でいろんなものを取り入れられるようなものがやっぱりまあ増えてきているので、まあ、そういうものをまあ上手に取り入れていっていただけるといいかなっていうふうに今は思っています。はい、はい、ありがとうございます。以上で2020年春夏トレンド解説動画を終わります。また半年後にお会いできればと思います。ありがとうございました。